岡山大学工学部工学科機械システム系を紹介します。機械システム系には機械工学コースとロボティクス知能システムコースの2つのコースがあります。まず機械システムと聞くと皆さんは何を思い浮かべるでしょうか。自動車やロボットなどを思い浮かべる人が多いと思います。他にどんなことが思いつきましたか？実は機械システムでは皆さんの生活のほとんどのものを対象としています。机や椅子、服だけでなく、朝食べた食事にも関係しています。これは機械システムでは機械だけでなく、機械を作る機械も扱っているからです。工場で作られたものはすべて機械システムが関係していると言っても良いでしょう。このように皆さんの生活に大きく関係している機械システムは産業を支える重要な基盤技術となっています。そこで岡山大学工学部工学科機械システム系では環境や人に優しく安全な機械を実現するための技術開発、機械要素、機械装置、ロボット、ヒューマンインターフェースの設計、開発、運用、機械システムを用いたサービスの創生と発展ができる技術者、研究者の養成を目指して教育、研究を行っています。産業を支える技術者になるために、機械システム系では高度なものづくりに欠かせない材料、設計、加工、熱、流体などに関する技術を学びます。また、便利で安全安心な社会を実現するためのロボット、メカトロニクス、制御、社会システムなどに関する学問を学びます。さらに、得た知識を実現するための課題探求能力、デザイン能力、コミュニケーション能力、また高い倫理観を持って国際的に活躍できる能力を身につけます。課題探求能力とは、自ら課題を見つけ出し、その課題の答えを幅広い視点から柔軟かつ総合的に求めることができる能力を言います。デザイン能力とは、必ずしも答えが一つではない課題に対して、様々な学問や技術を統合することによって実現可能な答えを見つけ出す能力を言います。これらの能力は、実験や実習などの実践型の科目や、卒業研究で世界最先端の研究を行っていく中で、直面する課題に向き合い、先端技術を駆使して解決方法を模索する中で育まれていきます。また、外国語、プレゼンテーション能力、コミュニケーション能力を身につけるために、専門英語科目や実践的科目を勉強します。さらに、インターンシップや留学によって幅広い知識を身につけ、能力を高めていきます。入学してから4年間のカリキュラムはこのようになっています。1年次では一般教養のほか、数学、物理、英語、情報処理など基礎的な内容を学びます。2年次からは機械工学コースとロボティクス知能システムコースに分かれます。両コースに共通な基礎知識とコースごとの専門知識を講義、演習、実験によって学習します。3年次では各コースの専門科目について深く勉強します。さらに技術者としての素養を高めるために技術英語、工学倫理を学びます。インターンシップによって企業での仕事を体験することもできます。4年次では研究室に分かれて研究課題に取り組み、研究報告をまとめます。2年次からは両コースに分かれて学習します。機械工学コースでは、機械の創生やエネルギー有効活用などに関する基礎的な能力を身につけ、ものづくりの革新を目指す人材を目指します。
ロボティクス知能システムコースでは、システムの設計、制御、運用、管理に関する基礎的な能力を身につけ、人と機械の調和を実現できる人材を目指します。2年から3年で学ぶ実践的な科目の一部を紹介します。機械工学コースでは、2年時に創生プロジェクトという授業があります。課題に対していろいろなアプローチで課題の解決を行います。例えば、ある地点をスタートして何メートルか先の地点まで行き、また元の地点まで帰ってくる装置を設計製作してチームで競い合います。ロボティクス知能システムコースでは、2年時にシステム CAD という授業があります。各自に与えられた仕様を満たす機械をコンピューターを用いて設計します。また、3年時のシステム工学総合では、プログラミングを行い、実際にロボットを動かします。このほか、競技形式のロボットコンテストも実施しています。4年生になると、研究室に分かれて、1年かけて卒業研究に取り組みます。機械工学コースには9つ、ロボティクス知能システムコースには8つの研究室があります。4年生は1研究室あたり10名程度に分かれます。研究室に入ると、教員、大学院生、同級生と切磋琢磨しながら研究活動を行います。では、研究内容について見ていきましょう。機械工学コースでは、材料に関連する研究室が2つ、設計・生産に関する研究室が3つ、熱・流体に関する研究室が3つ、計測に関する研究室が1つあります。これらの研究室では、先端的な機械工学に関する材料、固体力学、機械設計、精密加工、流体力学、電熱、燃焼などの研究を行っています。例えば、機械設計学研究室では、部品の表面の特性を最先端の手法で変化させ、摩擦低下や耐久性の向上によって機械の機能・性能を最大限に向上させる技術の開発に取り組んでいます。動力熱工学研究室では、レーザー計測などを用いてエンジンの熱効率を高め、少ない燃料で効率よく動力を生み出す研究を行っています。ロボティクス知能システムコースでは、ロボティクスに関する研究室が4つあります。ロボットの機構や制御工学、人工知能などの分野を基礎に、ロボットや各種メカトロニクスシステムの開発・運用につながる研究を行っています。例えば、適応学習システム制御学研究室では、ロボットの位置を正確に認識する新たな手法を構築することで、海底で働くことができる水中ロボットを開発しています。瀬戸内海でも実証実験を行っています。知能システムに関連する研究室は4つあります。システム理論、制御理論、人工知能、安全工学、人間工学などの分野を基礎に、安全・安心・最適なシステムの開発・運用につながる研究を行っています。例えば、知能システム組織学研究室では、人間工学・認知工学の観点からドライバーのミスを予防し、人間の能力の限界を補うことができる先進的な予防安全技術の研究開発を行っています。まず、レーザーを使った加工について紹介します。フェムト秒という非常に短い時間で照射できるパルスレーザー光を一点に集中して照射すると、髪の毛の太さぐらいのマイクロ構造や、さらに小さい髪の毛の太さの100分の1程度のナノ周期構造など、
従来の方法ではできなかった微細な表面形状を作ることができます。この方法によって製品の見た目を変えることなく表面の特性を変えることができます。例えば、レーザーの照射によって水に馴染んだり、水を弾いたりする表面に変えることができるようになります。次にこれは医学部との共同研究で開発した CT 装置下で患者に針を刺すロボットです。ゼロボットという名前があります。このロボットには6つの駆動軸があり、針の位置姿勢に5自由度、線子方向に1自由度を持つ機構となっています。ゼロボットは医師による遠隔操作により動作します。コントローラーも我々で開発しました。次に動作の様子をご覧ください。動画は2018年6月に行った実際の患者に対する初めての臨床試験の映像です。ロボットを用いた病理検査のための針線子の実施は国内では初めてとなります。CT 透視画像より針が患者の体内に入っていることがわかります。4年生を卒業した後、約7割の学生が大学院に進学しています。大学院に進学した学生も多くは機械システム関連の企業に就職しています。4年生を卒業した学生、大学院を卒業した学生は岡山県内、関西地区を中心に全国で活躍しています。就職先は自動車、機械重工業、金属、電気、化学と幅広い業種にわたります。産業の基盤技術に関わる分野ですので、就職は極めて良いです。さらに研究についての詳しい紹介を以下の模擬講義で行っています。ぜひご覧ください。また、今回のビデオではお伝えできなかった内容については、機械システム系のホームページに載せています。ぜひこちらのページにアクセスしてください。機械システム系には、教育・研究に情熱を注いでいる個性豊かな教員がたくさんいます。ものづくりに興味がある人は、充実した学生生活が送れることをお約束します。一緒に勉強・研究に頑張っていきましょう。